はいどうも、ブイケンです。本日は、水曜日か。本日も作業をやっていきます。昨日でブラケットまで、OK になったんで、まあアッパー側のトライアングルのところですよね。それと並行して進めなければいけないのがこのエアバッグの今度アッパーの受けを作りたいんですが、まあ作られてるには作られてるんですが、まああそことかフロア見ると分かるんですけど、くり抜かれてるんですよ、あの黒いところね。でゴムがかぶしてある、まあおそらくデフが当たったりするところをああいう風にくり抜いたと思うんですよね。でそれもちょっとまあきっちりちょっとやり直してあげようかなって思うので、まずこのホース類ですね。この配線なんだろう、ちょっと撤去、下潜って撤去していきます。はい、今潜ってるところです。ここがアッパーが、まあこのフレームから昭和して押さえになってるところなんですよね。でここが切り抜かれてるところで、ここも切られて、ここもなんかカットした跡があるな一応。で、あのカットをしたのはいいんですけど、インナー側の方まであのちょっとカットのあれが入っちゃってますね。プラズマでやったんだろうな、プラズマかな、まあ、ちょっと分かんないですけど、まあなんで車高ガツンって下げると多分ここが当たるんでしょうね。でおそらくなんだけど、やっぱりなるべく本当はこの作った人も切りたくなかったんでしょうね。なんていうの、モノコックボディなので、だもんで必要最低限のとこしか切らなかったんじゃないかなとは思うんだけど、まあ今回はちょっとこの辺から切り裂くしかないのかななんて思ってますね。エアバッグの受けをもうちょっと情報に作り変えたいんですよ。で、まあこれも外すとき動画にも撮りましたけど、まあ触れないんですよね。なんでその辺の整備性もよくしときたいので、まあ正直本当はやっぱり僕も切りたくないんですけど、まあモノコックのやつでも要所要所をちゃんとなってればなんとか、ハイエースみたいな巨体でもねバッサバサ切り抜いてるのねあるのでね。でもそういう車やっぱよく見るとこういうところの際でうまく切ってあったりするんですよね。なもんでちょっとやってってみます。まずこの配管類の撤去ですね。ほんで内装のバラシぐらいからちょっと行ってみたいと思います。では燃料タンクはここだもんな。だからこの辺まではなんとか行けるんだよな。で燃料タンクのこいつが一応補強みたいにはなってるにはなってる。でここに1本入ってるこの補強をどういう風にするかですよね。まあちょっといろいろやってってみます。はい、だいぶ室内すっきりしましたね。ほぼ撤去で、ちょっと配線、バルブの配線とゲージの配管とか、ここを通ってるので、これはちょっと後でやるということで、一回ここに置いといて、ここでバッサリまっすぐこう行きたかったけど、ここに補強が入ってますね、シートの。で、このサイドも、だからここまでしか切ってなかったってことか。そうか。おそらくこの辺だな、ガソリンタンクの。ちょっとその辺の寸法を出してみるか。ギリギリ切れると、ここの接合は何だろうな。コーキングになってるけど。スポットかなんかで止まってんのかな。ちょっとここ剥がしてみます。ここで鉄板が重なってるんですね。で、この下には、左右に渡した補強、フロアの補強みたいのが入ってて、で、そこから後ろ、
で境目があるんでコーキングっていう形なんだね。うーん、まあそうだよね。とするとここは切れないから、ここのシートのこれで支えてんだね、際で。ここね。そうか。よし、下から印していくか。その方がいいな。よし、先に印をする前に燃料ですね。燃料のパイプをちょっと違うとこへ逃がそう。ここを通すか。ちょっとお昼にしたいと思います。チマニョン来たかな。よいしょ。あ、まだ寝てる。寝てるな。起こさない方がいいか。寝かしておいてあげよう。今いろいろほどいていっております。これコンプレッサーにつながってた電源配線なんですけど、それも室内に入れましょう。最初はここにくっついてたもんでね、こっちから通してたと思うんですよ。でバルブの方の配線は室内通ってるんで、よいしょ、ほどいて。でこっちはフロント配管、フロントエアバッグの配管なんで、これは撤去で、この燃料パイプですね、よいしょ、こうなっちゃってるのをここから外へ持ってきたいんですよ。なのでうまく曲げれるかな。ここでカットしてゴム配管にして作り変えてもいいんだけど、そう、ここから外へ出してこの辺からこういう風に入れたいんですよね。ここではなくてね、配管を外へ回すにはアブソーバーが邪魔なんですけど、アブソーバーを取ろうと思うとこいつを外さなきゃダメなんだな。室内のこれを、これね。っていうかここは何のためについてんのかな。フラットになった時のフロアになるのかなと思ったけど、これ以上シート倒れないからフラットにはならねえよな。ここ何のためにこれはついてるんでしょうね。いやよくわかんねえ。でこいつはフロアにネジ止めされてるだけか。外すか。はい、外しましたけど、これ何の意味があるんだろう。これ別に、よいしょ、これなくてもシート止まるよね。端と端で止まるもんな、こうやって。これは何のためについてるんでしょう。何のためだろう。関係ないよな、別に なきゃないで別に大丈夫そうだな。なんだこの配線は。ん？なんだこりゃ。よっ、なんかいろいろ出てきたぞ。あー、貴重ねー、貴重ないな。取れました。向こう方じゃなかったですね。この2箇所で取るみたいですね。まあいいや。よし。くそ。おっと。で、この燃料、あれ？この配管をちょっと曲げてってみます。フレームはもうここから立ち上がっちゃってるので、ここからこうやっても支障がないと思うんですよね。ちょっと外側には曲げれたけど、もうぐにょんぐにょんに変な癖ついてるな。いや、作り直した方がいいかな。
せだったら綺麗な配管でちゃんと綺麗に作ってやりたいですね。1メーターもあれ足りるのは破装だけだな。よし、それはそうと、それはいいんですけど、こっちのトラックちゃん、なんだっけ、運送会社さんから連絡ないな。到着する前の日には電話が入るって、25日より早くなるかもしれないってオーナー様が言ってたんだけど、もうとっくに過ぎてるけど何も連絡がないんですよ。どうなっちゃったんだろう。はい、買ってきました。ついでにクランプホース、ちっちゃいやつ買ってきました。今休憩してましたら視聴者さんが遊びに来てくれまして、お顔は映していいそうなんで、はい、お名前は、あ、田中と言います。田中さんで、はい、愛知県から来ました。愛知県からですか、はい、あ、わざわざ遠いところでは今から楽しい時間に突入させていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。差し入れに男の3点セットもいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。急遽59年のインパラ君、八木君ですね、燃料漏れを起こしているということでタンクからその補修を頼まれまして、ただ日にちがね2日しかないんですよ。1日、さっきちょっと新しい車のオーナーさんから連絡が入りまして、僕3日だと思ってたんですけど、もしかしたら1日か3日に1日になっちゃうかもしれない。ということはあと2日しか時間がないんですね。なんで2日でちょっと明日もう朝一でタンクを下ろして、まあ漏れてるとこ突き止めて、オーナーさんの話だとセンダーのところのボルトが折れててそこからだと思うっていう話なんですよ。なんでちょっと2日ぐらいねやって、大急ぎでちょっとやってみます明日から。そうそう、で先ほど視聴者の方が、田中さんが差し入れくれて、八木くんちもまた差し入れを持ってきてくれて、で今太田さんも来てて、みんなで楽しい時間を過ごしてしまいましたねいやありがたい、いろいろいただいて。まあとりあえずちょっと作業に戻るか。